おはようございます。もう今日はもう音合わせなくてもいいぐらいの感じなんですけど一応伊藤ちゃんのために楽器チェックも兼ねてちょっと音を出しておきたいと思います。いつも皆さんが どういうものをディナーを食べてらっしゃってどういう気分になるかっていうのを やる側がやっぱりちゃんと感じてないとダメなんで、それで、なんとかなんとかがあれ美味しかったですよねとか、なんかそういう会話もできればいいかなと思って、はい、はい、お待たせいたしました。こちら前菜でございます。グリーンのベールで包まれた、卵をご用意させていただきました。で本日は、キャビアとマグロを添えてございます、うん、こちらは高知の、土佐次郎という土佐次郎、はい、地鶏の卵を、半熟卵に茹でてございます。そう、グリーンの卵を、お料理にハマってますもんね、新さん。そうなんですよ、ね、もうお料理ってやっぱ音楽と同じなんで。なるほど、共通点ありますよ、やっぱり、うん、もうね、まるっきり一緒ですね。まるっきり、うん、例えば詩があってメロディーをつける、メロディーがあって詩をつける、でアレンジをしてどういう完成品になるかって考えるじゃないですか。だからまるで同じなんですよ。だから音楽作ってる人って絶対お料理好きなはずなんですよね。あの発想が一緒なんで。うん、あのね、このね、焼き目にちゃんと香りがあるんですよね。もうね、これシェフのやっぱすごいところなんですけど、五感をすごい刺激してくるんですよ。